ね、天秤とグッと押さえて、そういいわいいわ。すごいうまい。少林寺拳法、蹴りを捕まえて急所を狙え。今週の日和エクスプレスはとっても痛いかも。井上博文先生です。よろしくお願いします。川島先生お願いです。します。でこれで今やったらこれフッと急所があってここに来てる。お願いします。先生が蹴りますね。これを車動けると痛いんだけど。今急所があってここある。結果。でそれをまあもらうにこういうこと。おお。なるほど。それをちょっとまあ川島相手にどうやってまず受けられますか。同じように。シェフ基本だとすると毛玉洗いっていう。はい、いいですね。はい。そしたらそれを今こうやって受けるじゃないですか。これを反対に逆の手で受ける。それをこう受けるのも一つです。確かに一つです。一つなんですけど、これをまっすぐ来るじゃないですか。こう受けるのも一つなんですけど、同じようにつくような状態でこうそうするとそうすると流せない。そうです。自分はまあ手開くんですよ。今に危ないと思うから手は握ったままでいいんですけど、そうしたら相手当然ながら引きますよね。それをもらうだけです。引くの力をもらうんです。引くでしょ。こう引くでしょ。でもらった時にこういろんなやり方あるんですけど、受けたら下からすくうということです。でそれでやってます。当然相手だってこれ生きてるから自分は今見た当て身はみんなするんですけど、今まあ説明の中ではしてないですけど、こうでこのまま実はですね、今のところ天秤を取るんですよ。でこうそれをいいですね、蹴ってくるのを斜めしてこうつくような感じで、それで斜め前に入りながらこうそう入りながらですね、いいですか。それをここで途中で取るんです。そっから今だったら危ないんですけど、パンと本当は当て身入れるんですけど、ここに自分の腕頭でグッと押さえていく。ここですか。向こうにグッと押さえていく。嘘。それはいろんなやり方あるんで、踏ん張ったら踏ん張ったのやり方あるんで、今みたいな感じでいいです。ここの急所にここの急所にこういろんなやり方あるんですよ。こう回したりいろいろあるんですよ。こうね。なかなか倒れなかったら巻いていく。ほんでこういうのがあるんですけど、今は普通になんかそこから4種類5種類と対処できるんです。今一応こうそれともう一つはこう来た時に今の腕頭のところで自分のこう関節で、ちょうどこの辺に急所があって、急所がどこにあるか急所って分かる。急所はこう人間こう立ってこう気をつけしたら、この指先のこれ風刺っていう急所があるので、これを押さえ込む。それは今言う腕頭で押さえるのも一つですし、これで押さえるのも一つ。そしたら相手がなんていうか自分から倒れていく。これで押さえる場合はほとんど自分がガッと倒すことになるけども、これやるときには痛みで相手が倒れていくと。こういくでしょ。で受けてみてください。今すっごいすごいで、そうその時に外腕とこの骨でここをグッとこっちが押さえてる。そう大丈夫。そうそれで押さえてる。あと処理はまあ自分でやって考えて、こういうふうに結構先生いや我慢しちゃった。ごめんなさい。大丈夫です。でも今の反応を見ると、さっきの日和さんのは急所に入ってなかったみたいなさ感じです。っきのはちょっと大丈夫でした。はい。ああ、なるほど。違うよね。やっぱり違うんですね。ちょっとね、まあそりゃそうか。いやでもこのワントでやる。井上先生、今日和さんのその眉のこうさばき方とか、まあうまいっておっしゃってましたけども。体さばき、あと手さばきはこういうのが基本だと思うんですけど、それをすぐ私が言ったらスッてやって、なんていうか
前にさっきは前につくようにっていうことでつくようにしたんですけど、ですぐ今度自分に返すようにしたらすぐやっちゃうから。ああ、なるほど。だから感覚はすごくいいと思う。体感は、すごくいいと思う。はい。なるほどで。多分これ早くやったら多分やられている本人もわからなくなる。あもうパッてやって。じゃあ早くやってみましょうか。お願いします。それでやってみて。そう。当て身は中段でも組み立てるんで、もう当てることは考えてから生きちゃうから。はい。でも使う前に処理するっていう、こっちの手が使う瞬間がないっていうのが一番いい。だからやられたらその人が例えば伊藤先生がもし自分とパッとやった時に倒れた時に気づくと、それが本当の、技であるっていうのがかっこいい。倒れた時に気づく。はあ。伊藤先生だってうちの川島です。一緒にやります。すいません。ちょっと一気にこうやって。いいよ。やってやってます。うまい。それで、そううまい。それでちょうどここを満頭でグッと回す。そう。おお。入ってた。今綺麗に入ってる。って教えてもらえたら分かる。いやだから伊藤先生こうやって自分でこういくじゃん。でこれが急所なんだ。相手も大体川島のこれが急所が大体ここからこうと。急所の足には内側も外側もあるから、本当は内側の痛いんで、俺は内側取って結界グッと押さえたりしたりするんで、それはもうすごい痛いから、そういうふうにして必ず急所を狙っていく。はい。今日はそういう急所に。じゃあひよりさんは井上先生にやってみたら。じゃあお願いします。お願いします。まず軽くいきますね。こういきますね。じゃあいきます。そういやいい、いい。あ、いい。いや本当に綺麗にいなされてるから、蹴りがこういけるこう。そうね、手みとグッとそういいわすごいうまい。やっぱりさすがあ、素晴らしい。すごいうまい。綺麗に捉えてやってます。よかったです。でこれを一つだけして回し蹴りやってるじゃないですか。こう構えてこっち回し蹴りこううちもこうやって痛いですよ。これ受けると痛いですよ。今さっきのこの膝より内側の方に持っていく。だから反転しながらこう受けるところをこう受けて分かるでしょ。伊藤先生が例えば私のかけたら回していく。こうでしょ。パッとこう来る。ほんならこう来る。ほんならそしたらそこのところでこう言ってくる。でそこで衝突がない。ひろみ先生この間回しでくるじゃない。こう来る。今これ膝を基準だから膝からはい。だからその相手とのやりでその位置よりどこに行くと周りにもあるし位置関係もあるから、それをどういうふうに自分が処理するか。こう膝が基準っておっしゃられてるんですけど、具体的にどういう例えば回し蹴りくるじゃないですか。はい。こうくるじゃないですか。はい。ならこの膝を基準にしてここを基準にしたときにここまでしかいかないですよ。なるほど。はい。そしたら私が言ったら常にやって膝をパッとこう読むんです。これで1回ぐらいおええなええけどやなって、ほんならこうやってうわーいないの。いないしはい。でそれをだから今度裏を取る、裏っていうか逆を取ってます。で川島だって川島系列強いからちょっとあとでね川島相手になって川島を蹴ってくる。こっちでこれ膝がおる。川島も膝がフリーゲルの膝が基準なんで、この膝を基準にこう書いてる。ほんで大丈夫です。でそれをもらうだけ。確かに膝ポンってこう。そう膝を基準にして蹴ったって。いきなりちょっとどうでしたっけ。反対側にそうしてる。その方で膝を膝基準でしょ。膝の先端の方にそのさばいてもらう。あとは
こうなんかやってみる。こうなんか教えてください。教えてくださいよ井上先生。相手がこう蹴ってきたら膝をまず基準で膝をこう頭にやる。ここやる。でこの膝のこの先端のところに持ってくる。この膝のこの線ですね。この線のここへ持ってくる。そしたらこれ以上飛びかないから。はい。そしたら私は十字受けるのなんでこうやりながらそうするとこれ取れる。この多分手の取り方をこう受けるでしょ。こう受ける。こうしてねこれは下からすくいって上からすくい。はい。いや。膝をそうそれでパンと反転式左足を前転式そうそれでグッと落とす今さっきのワントでワンとうまいさすがここでそうです膝上。膝上ですそれそうで切られる恐れがあるから筋的でもグッとこうそう本当はこうくるでしょ回していくでしょこう裏返こう裏と今こうでしょはい。でこれは筋的型でやるんだけどそれがあれだったら裏へこうちょっとやらせてください。そうそれで倒してそのままそれで今度はそうねここで今私はここやったんですけどこれをねここを持ってで要は足首をこうそう足首これ足首そう思ってロックしてこれどうしてやってるの痛いでしょ聞いてるすぐそう必ず相手の強とはい。そううまいそうはい面白いよで足を裏へパッとそう足を取る基本はそうです基本は足首を少しグッと捉えて、はい。ほんで上に上げながらグッとこうそうすると絞れるそう絞れるはい。すごいやっぱりすぐ出てきたこの相手がこう倒れた後の、この相手のこの足の角度とかって関係あるんですか？関係というかこれちょっと倒れてこういうでしょはい。この要は垂直ぐらいになってなんて床にこういうの垂直なんです足をこう持ってここでなんで上上げるかってここで遊びをなくすのよこれだと遊びあるでしょはい。こうやってこれやっていくあとは肩にたりいろいろこれやっぱり自分がこうやって投げる技があるんで今伊藤先生が日和さんに決められたので逆に伊藤先生が日和先生を「オラ!」ってやるのもやっといた方がいいかなと。よろしくお願いします。なんだっけ。そうそれで下から作ってうまいその時に伊藤先生こうでしょ、手でやってるから体をそううまいそうそれで足首の方に持ってきてそう持ってそうそれでこうそれも一つだけど足首そうこうね、はい、でゆっくりとそうよっ。こうそうそれをねなんていうの引き上げながらぐっと手前に、あんまりちょっとやると決まってますか。よっ。先生が。いや今のこれをこう痛い。全然違うじゃん。全然違います。もっと。ありがありがとうございます。もう逆技で足の逆技がもうかなり足首があんなに曲がるんですね。足首こう取られる実際はちょっと順に軽く回して実際はこうでここから足首だけで投げるんですガッと投げるこれ投げていく技が正義の技だでそれを倒した時に重ねていく虎倒し
虎倒しっていう技、体をし虎倒しっていう技がまあ何種類かあるんですけど、まあ、一応一つはこうやる技があって。本当に正しくちゃんと決められないと効かないんです。そうです。はい。まあ、要は自分らは合心の技術なんで繊維を喪失させるためだから、まあ、例えばこうバッと決めたら「うっ!」って言ってそこで痛みがあってその時は痛いけども後々治すと、その時に治ってもらったら困るんでまたやってくるわけ、痛くてあれまだ来るかって言ったら「いやもういいです」って言ってるけどその数日後なのか数時間後には元に戻ってる、そういううちは技なんで、もう痛めて終わりっていう話じゃなくて、繊維を喪失するとか相手を制した後は相手がそれでなんていうか繊維喪失で分かったって言って、でも元に戻るという技にしなきゃいけない、だから痛めつけるっていう意味ではないんで、これも空手ではあんまりないかもしれないですよ。蹴ってくる足を掴む、掴んじゃって倒す、掴んで決める、で最後にガキみたいな、あれはどうでした伊藤さん？ああ、そうですね。掴んで倒すのは空手にも実はうちのナンバーシステムにあるにはあるんですけど、その後の関節ですよね。自分多分できなかったと思うんですけど足首の方向がこうなってて誰もでそのちゃんと倒した後まできちんと完全に制して、倒すところまではまあ受け取ってとか、あとはゴーで投げて、で最後は関節で決めるみたいな、本当先ほどおっしゃってたみたいな全科目みたいなのがあそこで感じました。まあ、日和さんがねこう決めてて「いててて」って言ってるけどあんまり聞いてなくて、その後に井上先生が「うってああ!」立ってましたよね。やっぱポイントが全然違うんでしょうね。全然違います。全然違うんだけども、まだ私たちはパッと見て何が違う、こうした方がいいなっていうのがまだ分かんないんだよね。じゃあ例えば足がどの方向を向いたとかどの角度だったら相手にとってまあなんていうの嫌なことなのかっていうのが分からなくて、ちょっとそこ勉強だね。いやー本当ですね。もうあれをね自由に扱えるようになれば、例えば足先だけ持って相手を制することができるんであれば、あんまり近づく必要がないというか、相手の上に馬乗りにならなくても足先だけで相手を制するっていうのをなんかすごいなって思いました。でも見てたらその井上先生はやはりこの足のねこの辺急所をこうってやる時も日和さんに対しては優しくしてたけど、こいつは大丈夫だろみたいな感じでピッてやってうわーみたいな、なんかちょっとそういう全然違う感じだったから認められたってことですよ。いやもうさすがです。嬉しかったですね。なんかいっぱい呼んでいただいて、ガンガンやっていただいて、めちゃくちゃ楽しかったです。でもこの蹴りをつまり掴まれるって想定してないじゃないですか、普段空手の練習とかでは、組手とかでは、だからそれが掴まれるんじゃないかって、掴まれてああいう風になったらどうしようと思ったらあんま出せなくもなりますよね。いや本当ですね。怖い。いや本当にそうですね。取られて関節バキってやられたらまあ戦えなくなっちゃうんで、それ一回怖いなと思ったらもう出せないんじゃないですか。ですよね。見ちゃったらね。見ちゃったら。空手は、うちの国際衝闘館とか衝闘関係東馬で、例えば柔道とか、この前の合気道とか、あとはボクシングとかも力とか、この間合いがいろんな武術格闘技によって違うんですけど、今回の井上先生のやつは東馬から入ってって近間でもできてっていう、なんかそこを複合的ですごいなって思いましたね。空間を制するっておっしゃってたのが印象的で、間合いだけじゃないんだよっていうのが深いなっていうのがあって、でこの円の動きもこれだけじゃなくて球体で動かすっておっしゃって、なんかこの空間だったり球体だったりのこの 3D のもう全てを制されてるっていうのがすごい
感じたし勉強になったなって思ってそのお言葉が。動画細かく見てもらうと分かると思うんですけど、全然こう例えば蹴りのこういう話とかなんか倒す話とかしてる時のこの手がそこ説明してなくてもちゃんと急所になんか刺さってるというか、全然別のなんか転がした後の話とかしてるのになんかこの辺どこだっけな、なんか足とかはちゃんと掴まれてるみたいなの結構あって、バーンってバーンって倒されて手持たれてる時ここ決まってるとか、はい、なんかそこら辺もちゃんと緻密で素晴らしいなって思いました。よく気づいたね。いや、そうなん確かにですよ。そうだ。楽しかったんですよ。楽しかった。いや本当見てても改めて見てもなんかニヤニヤしながら私見てたもん。なんか自分伝統空手道国際松濤館の金沢日和さん、組手と形の両方で世界チャンピオンになったこともある超本格派。おじいさんは空手界のレジェンド金沢博和先生、お父さんは国際松濤館の館長金沢信明先生という空手家系の3代目です。実際の体験映像とアフタートーク、本格派の空手家ならではの感想がとっても良かったですね。次回も日和エクスプレスお楽しみに。国際松濤館の YouTube チャンネルでは空手家金沢日和さんの活躍もたっぷり見れますよ。ぜひ登録してみてください。 Everyone is a hero in 黒帯ワールド。黒帯ワールドでは誰もがヒーロー、もちろんあなたも。それではまた黒帯ワールドでお会いしましょう。